じゃあいいですか。はい。それが面白すぎて順番回って3番目やったんですよ。バーン。お前たちで、お前たちで、私もお前も立ちでって言うんですけど、笑いすぎて謝れなくてまた怒られる。ロワン。言うでしょ。立ちでって言うんです。普段からそれ言うてるから何も疑問もないわけですからね。ガソリンスタンドでどういうの？だいぶ昔なんですけど、高校生の時にガソリンスタンドでバイトしてて、そこのおっちゃんがピロリン。セルフやったらバーって入れて、バンって止まったらもう金額出るんですね。でお金入れたらドラ便利なんですけど、僕が行ってるそんな35年ぐらい前の時はーン。かけてなんぼってやる